キライさん、はい、ニュースです。ニュース、ニュースがあります。何ですか？いいニュースですか？うん、割といいニュースです。割といいニュース、うん、おー、バーマンですね。バーマン、このお店の YouTube のチャンネルがあります。ありますね、今撮ってますね。あれがですね、はい、テレビで放送されることになりました。テレビで放送ですか？テレビで放送されることになりました。何それ？なんか、まあ、地方のローカルテレビなんですけど、はい、まあ、NST さん、うん、NST さんの土曜の11時何分にやってるやつが、うん、ガタチューブという、新潟のガタですね、はい、ガタチューブという番組があるんですよ、はい、15分番組ぐらいなんですけど、うん、なんかね、新潟県内の YouTube の、 やってる人とか、うん、動画を紹介するそういう専門のチャンネルがあるんですよ。そこにね、バーマさんお願いしていいですかっていう電話が NST さんからかかってきたんですよ。おお、この前すごいね。どんな紹介かはわからないんですけど、まあ、紹介されるということで、ありがたいですね。ありがたいですね。こんなのんびりやってるこのね、うん、すっごいなんかグダグダしてね、グダグダしてね、だってすごい普通 の料理動画のね、うん、有名な方とかもいっぱいいる中、うちなんかすごいね、すごい無駄話の多いこの、すっごい無駄話ばっかりして、うん、無駄話のそうそう、料理チャンネルをですね、それ目に留めていただきありがとうございます。ありがとうございます。そしていつも見ていただいてるね、登録されてる方々、本当ありがとうございます。常連さんの方々がね、そうですよ、見ていただいて、そう、声が…ましたってね、そうそう、来てくれるから、声かけてくださる方も多くてですね、いつも見てますとか、すいません、ありがとうございます。会議側に見てますって言われた時にちょっとなんか寂しくなるんですよ。あ、いや、もっと言うと、はい、先言ってくれればサービスのように言ってください。なるんですけど、まあ、まず、本当にありがとうございます。ありがとうございます、はい、皆さんが見ていただいてるので継続できてるんですよ。はい、そうですね、はい、継続するのはまあ意外と難しいんですけど、まあまあ懲りずに、ね、休みの日とか、うん、今日も今撮影、これ営業前なんですけど、うん、営業前に詰めのもう時間帯でやっております。まあ、あともう1時間後店オープンなんで、そうです、そうです、またこの前電話かかってきて、はい、どんな動画使わせていただくかまた連絡しますねって言われたんで、ああって、また連絡したんですよ。スルッ、あ、はい、バーマンです。はい、失礼でございます。前、お話ししていたガタチューブのものです。あ、すみません。マリオさん、ですね、今度ですね、その番組で取り上げさせてもらうんですけど、あ、はいはい、ぜひ、マリオさん、ゲストで番組の方に収録来ていただけますかって言われたんです。やばやばそうですよ。なので、私、動画が出るというか、私も出ることになります。やばうわ、マスター地上波デビュー？地上波、いや、わかんないな、なんだろうな、まあ、なんか、あんま普段出ないんだ、私、うん、雑誌とかそういうのにもバーマンほとんど出ない、うん、お声かからないんですよ、うん、扱いづらいんでしょうね、多分ね、うん、来週の水曜日に収録、新潟市にお邪魔して行ってくるんですよ。いやー、すごい。で、本当はね、アシスタントと2人とかで乗り込んだ方がいいのかなと思ったんですけど、まあまあ、まあ、私がメインでやってるということで、私がお邪魔させて、まあ、何お話するとかわからないです、なんも、うん、わからないんですけど、まあまあ、ね、普通に伸び伸びといつも通りのエプロンして行ってきます、ほんといつも通りの格好で行ってきますんで、楽しみですね。どんな感じになるか、でもちょっと恥ずかしいですよね。いや、恥ずかしいですね。自分の動画をみんなで一緒に見るとか恥ずかしいですよ、正直。テレビで見た時に、マスターめっちゃ緊張してるじゃん、あ、めっちゃ頑張ってる、目泳いでるとか嫌なんです。まあまあまあ、そうですね、この動画はレシピ嫌なんですよ。嫌です、それは見てるこっちも嫌です。めっちゃ恥ずかしいでしょ、うん、なんか聞かれたらなんて答えようか確かに、ほんとすごい緊張するんですよ。すごいドキドキだ。はい、まあね、時間あったら、うん、7月中のどっかの土曜だと思うんで、うん、見ていただいて、うん、お願いします。みんな見てください。ということで、はい、ご報告、お知らせでございました。はい、お知らせでした。はい、ありがとうございます。はい、バイバイ。